ギリシャ神話の世界にて、世界の西の果てにヘスペリデスと呼ばれる妊婦、妖精たちが住んでいました。その妊婦たちが住むのがヘスペリデスの園。そこには大神ゼウスの妻ヘーラーの果樹園がありました。果樹園にはゼウスとヘーラーの結婚祝いとして贈られた黄金のリンゴの木が植えられておりました。そしてその極めて貴重な黄金のリンゴを守護するため番を命じられていたのがラードーンと呼ばれる竜でした。ラードーンは100もの頭を持つとされる竜で、とっても真面目に黄金のリンゴの守護を果たしておりました。そのラードーンのところへギリシャ神話の英雄ヘーラクレースがやってきます。ヘーラクレースは元はといえばヘーラーの呪いによって10の難行を果たすことを義務付けられており、その難行の一つとして黄金のリンゴを持ち帰ることを命じられていたところだったのです。しかしラードーンは生真面目に黄金のリンゴを守ろうとし、ヘーラクレースを追い返そうと威嚇します。しかしヘーラクレースもただ帰ることはできないため、仕方なくヒュドラの毒矢を取り出し、ラードーンの100の頭を全て毒矢で射抜いて、ラードーンを殺して黄金のリンゴを持ち帰ったのでした。ヘーラクレースに殺されてしまったラードーンでしたが、長年黄金のリンゴを守護した功績が称えられて天に挙げられ竜座となったそうです。ちなみに持ち出された黄金のリンゴの行方なんですが、ヘーラクレースが黄金のリンゴを持ち帰ったと難行を命じているエウリュステウスに報告したところ、ビビっているエウリュステウスは確認だけしてすぐ返してくるようにと言って逃げてしまい、最終的に女神アテーナーに託されてヘスペリデスの園に返却されたそうです。